待たせいたしました。中山道、夏川、川崎医大経由、中小駅行きでございます。整理券をおまもなく中小駅を開催します。ドア閉まります。ご注意ください。ご注意ください。ご利用いただきましてありがとうございます。この車は中山道、夏川、川崎医大経由、中小駅行きでございます。次は岡山駅前、岡山駅前でございます。お降りの方はブザーでお知らせください。進行中、やむを得ず急停車をすることがありますから、手すりをお持ちの上、十分ご注意ください。また、車内事故防止のため、空いた席には必ずお座りください。お待たせいたしました。中小駅行きです。川崎医大経由、中小駅行きでございます。整理券をお取りください。発車時、ご注意ください。また、車内事故防止のため、空いた席には必ずお座りください。
天満屋バスセンター、天満屋バスセンターでございます。コンタクトレンズ眼科一般診療、目に関するご相談は土曜日曜も診療の相馬眼科医院へ。相馬眼科医院はイオンモール岡山5階にございます。幼児から大人まで通える公文土佐教室、公文中山下、公文丸山中教室は随時教室見学を受け付けています。お降りの際、車内にお忘れ物がないようご用意ください。また、車が止まってから席をお立ちください。ご乗車ありがとうございました。